はい、どうも、なおちんです。さあ、今日もドラクエ10オフラインやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、皆さん、いつもたくさんコメントありがとうございます。本当に助かってます。今日は、コメントでいただいた裏技、やっていきたいと思います。何の裏技かというと、バザーの裏技ですね。皆さんご存知かと思うんですけども、バザーは1時間に1回宿屋に泊まると商品が入れ替わりますよね。で、その商品が気に入らなかった場合、リセマラができるんですよ。俺これ知らなくてね、最初に知っときたかった。だったらもうちょっとね、楽になったんですけども。まあ、やり方説明していきたいと思います。まずはですね、ゲーム内で1時間経ってください。1時間経たせてください。バザーで商品を入れ替えた後の1時間ということですね。宿屋に泊まると変わるような状態にしてください。そして、セーブです。セーブをしてください。オートセーブでも、普通にセーブしに行ってもどっちでもいいです。とにかくセーブをしてください。で、そして、宿屋に泊まりましょう。宿屋に泊まってみますね。あ、今の商品も見た方がいいか。今どんな感じなのかですね。今商品はこんな感じです。1時間前に買えたやつなので、ちょっといくつか買ってるんですけども、こんな感じですね。商品がこういう風になっております。で、1時間ゲーム内で経ちました。で、それで、宿屋に泊まりますと、もちろん商品が変わってますよね。泊まります。泊まってきました。そうすると、バザーがさっきとは、ラインナップが変わってます。こんな感じですね。ドラゴンクロー。あ、メタルのかけら。あ、なるほどね。こんな感じになってますね。で、この商品が、いや、これはちょっと気に入らないなっていう時には、リセマラをした方がいいですよね。まあ、特に、レシピが結構重要なやつがバザーでは販売されますので、レシピを狙いたいところですね。まあ、最初のうちだったら強い装備を狙っていってもいいんじゃないですか。はい。で、リセマラのやり方ですけども、簡単です。むちゃくちゃ簡単。作戦でタイトルへ戻りましょう。そして、セーブしたところに戻って、また宿屋に泊まる。それで OK なんですよ。こんな簡単なのか。戻ってきます。それでは、戻ってきました。先ほどセーブした場所ですね。戻ってきてます。で、あとは言った通りですね。宿屋に泊まって、商品を見てみる。そうすると、商品がリセマラされてます。止まります。止まってきました。先ほどがドラゴンクローとかだったかな。で、今回が、あ、こんな感じになってます。氷の刃、砂刃の槍ですね。なかなかやっぱり、レシピっていうのは出にくいですね。でもまあ最初のうちはね、この装備とかが結構役に立つこともあるので、まあ最初のうちはいいのではないでしょうか。で、またこれがね、気に入らなかったなっていう時には、先ほどと同じくですね、作戦のタイトルへ戻る。で、戻って、セーブしたところから始めて宿屋に泊まる。そしてバザーをチェック。その繰り返しですね。自分が欲しいものをどんどん狙っていきましょう。やっぱりね、レシピが一番いいと思うんですよ。レシピが一番いい。バザーで売ってる限定品みたいなのがあるんだよね。それがね、結構いいんですよ。これとかね、オニキスの魔剣。攻撃力としては、星屑の剣。こっちの方が断然強いんだけども、オニキスは MP が上がります。と、かっこいい！もうとにかくかっこいいですよ。おそらくね、今出てる武器の中で、オニキスが多分一番俺はかっこいいと思うね。この赤い感じがすごく素敵ですね。で、両手剣もありますよね。この天魔の体験。これは見た目はいまいちだよ。これはね、
ちょっと俺見た目あんま好きじゃないんだけども、能力が 3% でいてつく波動とか、結構いいやつがあるんだよね。で、槍も、聖騎士の槍とかね。うん。あの、バザー限定のレシピっていうのはかなりいいやつが多いです。はい。ということで今日はバザーのリセマラをする裏技やってみました。これはね、最初の方に知っときたかった。もう本当にね、バカみたいに1時間ごとにやってたんで、このリセマラができるっていうならば、もうちょっとね、強い装備を入手できるのが早まったかもしれません。まだね、最初の方っていう方はぜひやってみてください。では、おさらいですね。まず、最初にセーブをします。セーブをして、で、そして、宿屋に泊まって、バザーを見る。で、別にいらないやつだったらば、メニューの作戦からタイトルへ戻る。で、そして、セーブポイントから始めて、宿屋に泊まる、バザーに行く。その繰り返しですね。やってみてください。ちなみに、このやり方が、プレステ版限定みたいなんですよ。プレステ版が一番簡単にリセマラができるみたいですね。で、スイッチ版はちょっとやり方が違うらしくて、宿屋に泊まる前に1分間ずつ、待ってくださいということだね。うん。セーブポイントに戻って宿屋に泊まるでしょ。そしたらば、同じやつが出るみたいなのよ。なので、宿屋に泊まる前に1分間時間を置いて止まってバザーをチェック、そうすると、商品が入れ替わってるみたいなので、スイッチ版は1分間、セーブポイントから宿屋に行く前に待つっていう作業が、増えます。ちょっとめんどくさいよね。まあプレステ版なので俺は結構楽にやることができてます。どんどんやっていきます。はい、ということでまたやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。